皆さんこんにちは、ネイリソリサです。本日はこちらのセリアジェルのカラーとダイソーから売られている乱切りホロを使って夏のキラキラ海ネイルを作ってみたいと思います。ダイソーから売られている乱切りホロの中に6色入っているので、そちらに合わせて6色の海ネイルを作ってみました。今回はもうすぐ夏なので、こちらブルーの海ネイルのやり方をやっていきたいと思います。それではどうぞ。それでは始めていきたいと思います。まずはじめにホワイトとベース&トップコートを混ぜていきます。ではこちらの2色を混ぜて乳白色を作ります。はい、では塗っていきます。はい、ではこちらをライトに入れます。はい、では次にブルーとベース&トップコートを混ぜていきます。すいません、先ほど言い忘れてしまったのですが、こちらの平筆で混ぜていきます。はい、ではこちらの色を塗っていきます。全部には塗らないで、ちょっと隙間を空けて塗っていきます。この薄いところとこちら濃い色を塗っていきます。では一旦ライトに入れます。はい、こんな感じの色合いになります。ではこちらの上に乱切りホロを乗せていきます。ではベースを塗ります。はい、こちらの上に乱切りホロを乗せていきます。はい、ライトに入れます。はい、では次にこの乱切りホロをベース&トップコートで一旦覆います。ちょっとたっぷりめにのせていきます。はい、ではライトに入れます。
はい、ではこちらの未硬化ジェルを一旦拭き取ります。次に少し飛び出たこのホロをヤスリで削ります。はい、ではもう一度拭き取ります。はい、では次にホワイトのジェルを使って波のアートを描いていきます。ではホワイトのカラーをパレットに出していきます。スカーフではこういったちょっと先が丸めな細めの筆を使っていきます。ではこちらを少しつけて波のアートを3本入れていきたいと思います。では真ん中からいきます。1本目、次に下に描きます。そしたら上に3本目を描いていきます。はい、では一旦ライトに入れます。はい、では次にこういった細めのアート筆を使って波の上の線を濃くしていきます。はい、こんな感じでライトに入れます。はい、こんな感じになりました。ここでもう少しここを白っぽくしたいなっていうところをちょっと修正していきます。では筆をこちらの筆に変えてちょっと修正をしていきます。はい、こんな感じでいきたいと思います。ではライトに入れます。はい、ではベース&トップコートを塗ります。ライトに入れます。
はい、では未硬化ジェルを拭き取ります。はい、こちらで海ネイルの完成になります。とっても簡単なので皆さんもぜひ試してみてください。本日も最後までご視聴ありがとうございました。